瞬間に羽ばたく。及ばずか。やはり中華は広かったな。わしの夢、お前に託すぞ、王騎。ご冗談。大王を失っては、私はもう飛べませんよ。情けないことを申すな。わしが死んでも戦場はなくならんぞ。しかし、熱き夢を求める戦場はなくなります。そうか。わしの他にも中華を求める王はいくらでもおるぞ。口だけですよ。見ればわかります。本気で夢を描いて中華に恋焦がれているかどうかは。本物は大王のように瞳に少年の輝きを宿しています。少年ときたか。本気で中華を求める王など他にはいません。過酷な道を避けて小競り合いを繰り返し、現状維持で満足する小者ばかりです。手厳しいな。もうどこにもいませんよ。生涯を夢追いに捧げた大王のような奇特な王は。奇特な王か。あと20年、生きられればな。夢をつかめたやもしれぬ。王騎よ、飛ぶのはやめても牙は磨いておれ。お前ほどの武人が地に埋もれるのは許せぬ。今はいなくとも、この先わしのような王が再び現れるやもしれん。王騎よ、その時は今以上に大きく羽ばたくのだ。